体験に連れて行って、うん、それで、うん、ちょっとこうやったらラリーみたいに、いつもうちで夏休みとかにこうやってテーブルで、うんしてたんで、はいはいはい、うん、じゃ あのやった方がいいんじゃないのって言うんで、うんうんうん、それでクエストに、うんうん、おそうまくんは石川かすみさんのどういうところが好きですか？決め球をしっかり打ってみたいなところ。決め球かっこいい。決め球ってどういう？スマッシュドライブ、うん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 、それがしっかり持っててちゃんと決めるところが好きなのかな。ロンドンオリンピックの団体で銀取ったやつ。じゃあ決勝戦が一番印象に残ってるかな。うんうん、勝てなかった相手が、まあ、その本番になると雰囲気変わって、うんうんうん、送って、まあ、学校で見ないけど、うんうん、この子タブレット家にもあるんですけど視力、うん、どうやったら気持ちいい全能所属石川かすみさんです。皆さん大きな拍手でお迎えください。はい、皆さんこんにちは。今日は新潟県に来ることができて嬉しいです。2017年ぶりにあります。今日は短い時間ですが皆さんと楽しく卓球をしたり、また明日からもこう練習頑張ろうと思えるようなそんな時間になったら嬉しいなと思っています。今日はよろしくお願いします。感じましたか？こんな感じ。どんな感じだった？
戦しないで相手を倒す。そう、見習いたいと思います。うん、体作りも言っていたけど、参考にしたいことはありますか？バランスよく食べることです。だからおばあちゃんのご飯もバランスよく、そういうふうに、これから。嫌いなものでも、これ食べたくないときにちゃんと食べなさいって言って、食べてみたら、まあまあ、美味しかったなとは思います。そこはちょっと直してみたら、うん、みたいな、まあ、選手になりたいとか、まあ、かすみちゃんと会えて、どういうふうに思いますか？さっきも言ったけど、実物で見たらすごいし、もっと自分もきつい練習をし、あ、自分からきつい練習をして、石川さんみたいに強くなります。今日は楽しかったです。卓球最高。